笑わないで真顔で撮ります。あの、コロナさんみたいにあの決めポーズとかしちゃうとすごい面白いですね。あ、うん、イエーイ。めです。ふたごです。こはなです。せーの、めばなです。イエーイ。今回は私たちの自撮りの漏れるテクニックを紹介したいと思います。イエーイ。普段めっちゃ自撮りするよね、する。インスタとかやってると、ね、すごい自撮りしますよね。レッツゴー。ニコプチ TV。 私はここの白壁で自然光が入っているところが自分的な一番盛れると思います。じゃあ今から早速自撮りを撮っていきたいと思います。私は普段 Pixart っていうアプリで加工するようにしています。早速撮っていきたいと思います。最近は縦で自撮りを撮るのにハマってて、縦で撮るとすごい大人っぽい印象とか、ここのお洋服が見えるのでトップスだけ紹介したいなとか、そういう時に撮るようにしてます。私的には顔がこっちの方が盛れるなって思うので、右向きにしながら撮っています。いろんな角度から撮るといろんな表情が見えるのでおすすめです。30枚ぐらいかな。もう自分が、あ、もうこれ漏れたなとか、そういう写真が出てくるまでは撮ります、ずっと。はい、じゃあ早速加工をしていきたいと思います。私はいつも色味とか明るさを変えるようにしてます。今回この写真を選びました。今から色調節をします。もうちょい鮮やかの方がいいかなとか、肌の色はあんまり変えないようにしてます。なんか昔もう美白に憧れてて、思いっきしなんか白くしたりとかしてたんですけど、最近はノーマルで撮ってそのままにする方が自分的にはいいなって思ったので、そうするようにしています。加工が完成しました。こんな感じです。じゃあ私は終わりで次のターンへどうぞ。基本的には白壁で、あの日光が当たってたり、窓を開けて風が吹いてる日とかだったら風を利用して撮ってます。私がいつも普段使ってるアプリはスノーっていうアプリで自撮りをしています。それでは早速やっていきます。自撮りをします。フィルターはセルフィーってところのグリーンを、最初は結構一番なんだろう、100からこうちょっとだけある80ぐらいなんですけど、私は48とからへんでさりげない格好にしてます。100とかにすると目がすごい大きくなっちゃったりして、リアリティさがなくなっちゃうので、自分らしさを残しつつ可愛くなるようにしています。上にカメラを持ってって自分の目を見て、うるうるみたいな、キュンみたいにします。で、口はこういう口あるじゃないですか、猫みたいな口みたいにすると可愛くなります。で、私は必ず両手で持つとなんか手がこうちょっとだけ映って、ちょっとあざとくなるんですよ。なんか10枚ぐらい撮って確認して全然濡れてなかったらもう一回撮ってっていう感じで、満足するまで撮ってます。さらに透明感をアップさせるために、自分の顔じゃなくてここら辺、自分がここにいたとしたらここら辺にポンポンって押して光をここら辺に持ってくると、なんか薄い、色素が薄い人みたいになります。よし、できたので今から余白を作って小さくしておしゃれ感もアップさせてます。基本的にはこんな感じで白い枠にしてます。こんな感じにして、自分がいいなと思ったところで、インスタとかにはこういうのでちょっとおしゃれ感出してます。可愛い自撮りの他にも結構面白い写真を撮ることも多くて、その時は友達とかとよく撮ったりしてます。じゃあゲスト、有坂です。今日は有坂さんに来ていただきました。こんにちは。お願いします。あれ？あれね？あれね？あれね？あ、こっちがいい？こっちがいい？こっちがいい？あ、やっぱこっちがいいらしいです。ポイントは笑わないで真顔で撮ります。あの、
小花さんみたいにあの決めポーズとかしちゃうとすごい面白いですね。あ、うん、イエーイ。こんな感じになりました。こっちはなんかね、かわいい。こういう写真を撮った後には絶対かわいいっていう、ね、かわいいってこんな感じで撮ってます。それではめいちゃんにバトンタッチします。はい、メイは少し暗いところでフラッシュを使って撮るのがエモく撮れるのでおすすめです。使うカメラアプリはインスタのエフェクトを使っていきたいと思います。使うエフェクトの名前がフィルム1枚撮りっていうやつです。撮っていきたいと思います。撮る時のコツが、私左側の顔の方がちょっと自信があるので、カメラを左斜め上の方に向けて顔を右に少し固定ってこうしてエモく撮りたいから、柔らかく見つめるイメージでカメラを見ていきます。フラッシュをオンにしておきます。あえて目を眠そうな表情にしてみたりするとエモさもぐんと上がるのでおすすめです。編集で調節をします。自分の好みの大きさとかアップにしたりとか、ちょっと斜めにしたりとか微調整してトリミングをしてます。他にも面白いエフェクトがあるのでそっちも使っていきたいと思います。ニューミーってやつで何種類か顔があるんですけど、一番お気に入りのこちらで写真を撮りたいと思います。真顔で撮るのもいいんですけど、あえて目にアクセントを加えて面白おかしく撮ったりします。よくでは今日はいつも通りと目にアクセントを入れたパターンで撮りたいと思います。最初真顔で撮ります。フラッシュつけてた。次は目にアクセントを加えてやりたいと思います。あ、素晴らしいです。あ、今までで一番好きです。以上、メイのこだわりでした。はい、皆さんどうだったでしょうか。私たちの漏れテクニックぜひぜひ使ってみてください。可愛い写真を撮ってください。もしこの動画がいいと思ったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。バイバーイ。バイバーイ。バイバーイ。